鼻かんでるからなんか鈍感になっている。おお、あと何分じゃないや、何秒だろう。でもだいぶティッシュよりティッシュよりくしゃみ出る。こっちおあと1回ほじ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 これが曲がっちゃった。鼻水が出ない。これですげえやりまくってましたからね。どんな情報ぶち込んでるんですか急に。すげえ違いませんけど。全然違いますよ。でしょ？緊張しますよね。はい。どうしたんですか？はい。ずっとあれ名前撮ってるんですかそれ？めっちゃ長い可愛い人ばっかだ。私ちょっとだけど。はい。くしゃみしてるとこ撮るんですか？こちらっての見たら今日行けるって言ったらもう。だって袴の人ですよ。絶対がぐらいの意味合いなので本当になのでさ。
あー出た。僕も行きます。いや、いいよ。え、どうした？くしゃみ。でね出た出た。880円。税込み？けど、楽屋ってこれ。くしゃみなのそれ。2回で終わった。4%しかないから余裕だよ。いや、あちゃんもですよ。
痛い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 。腹筋が筋肉痛い。緊張することあるの？いや、緊張しますよ。いや。